からこうやって見れるんだけど、今見れるんだけど、必ずね船にはねマークがあるんですよ。うわーいいな早いな。なんかぼーっとしてる間に今ね東京湾に来てるんですけど、見てください。こういう風に綺麗に並んでるわけですよ、船が。これなんでかっていうと、船も飛行機と一緒で管制塔みたいなのがあって、その東京湾に入るとね結構出待ちというか待ってる状態ですね。結構綺麗に並んでますね。その横をね僕たち東京湾フェリーが通り過ぎている。あちらに見えるのがですね、もう一隻の東京湾フェリーですね。ここもねすれ違うのがね、また見どころの一つとでも言っていいでしょう。私今ね、ここがね操縦席ですね。一番ね前の方にいるということですね。うわー怖い。バイバーイ。あれとね、すれ違いあれとね、すれ違います。あの船も結構激しい。目の前にね、タンカーめっちゃ大きいな。何十万トンなんだろうっていうレベルぐらいのね、タンカーなんですね。どっちが良ければタンカーも意外とね、速くない？意外とこっちがじゃあ右にプシュップシュッって減速して危ねえ。大きいから近くに見えるけどもう意外と距離ある。これじゃあ全然余裕かな。でもこのタンカーもこっち左行ってね。結構ね、こういうの人撮影してたりします。人が撮影してるのを撮影するってね、その撮影するのを撮影する。バイバーイバイバーイ。こういうふうなね、結構なんていうのギリギリのね、まあね、まあでも人いないじゃんだってあいつら。いわゆる僕 YouTuber ってやつなんですけど、結構さ恥ずかしいな。すげえ、この間の下船口多分下船口と降り口と登り口変わるだろう。ああそういうことですか。いいね、これはなんかこっちは近いね。さっきさめっちゃ結構歩いたのあっちからの僕かそれともあそうだこれあれだ。今日なんか無料イベントあるって言ったじゃん。あの人たちね、あの人たちがなんかね吹奏楽やるみたいなこと言ってた。その無料イベント無料で乗れる。でもね僕ね申し込まなくて取れなかっただけど、はいはい、チケット回収されるわけね。あ、そうなんだ、回収されるんだ。チケットもらってもいいですか？いや、でもダメか。のこみにやめろ。わかんないね、でも。まあ別にそこまで欲しいわけじゃないけど、結構みんな、あ、これさ、多分無料だから結構みんな乗るんじゃない？ 10 時20分発なんだから、多分この回だもん。ハイスクールフリーとか。ハイスクールフリーとか。ハイスクールフリーとかしか。何キモ。よいしょ。
よいしょ。あ、いい匂いがする。見て見て、お土産はもう充実してますね。はい、ちょっとお土産はね帰りにでもねしちゃおうかな。